高沼用水路当園高沼用水路は、埼玉県埼玉市にある、考え農業用水のことである。高沼用水とも称されるが、埼玉市役所の表記は、高沼用水路である。起点、高沼分水口埼玉市大宮区北袋町で、見沼大用水精園から取水し、南西に流れて、大宮大地と埼玉新都心を暗挙で通過、中央区下落合で、 東園、西園に分岐する。東園は、大鳥沼川の東側を、並行して、大地の園に沿って南下、南区鹿手袋で西へ流路を変えて、中浦和駅下を通過、席で、大鳥沼川に合流する。かつては鹿手袋を三丁目付近で分水し、鹿手袋村の用水として使われていた水路があった。現在は暗渠化され、歩道となっている。 中浦和駅付近は暗渠化されて歩道が整備されていたが、さらに2014年にはそこから下流の大鳥沼川への合流点までがボックスカルバートによって暗渠化されている。西園は大鳥沼川を渡って西側を並行して南下し、東園合流地点より30メートル下流の桜区西堀で大鳥沼川に合流する。両園を合わせた総延長は、 1> 約1 0トルである。伊沢渡る総兵衛造徒園、声園に囲まれた地域には、北から霧式川が流れ込む大鳥沼があり、下流域17村の灌溉用水として、用いられていた。強法の改革のため神殿開発を進めていた、将軍、徳川吉宗の命により、伊沢渡る総兵衛は、見沼大用水改作と、沼干拓を実施。 その竣工後の1729年から大鳥沼間宅にも着手した。工事は、三沼間宅と同様、用水路を開き排水路を設ける、奇襲流で行われた。高沼用水路は、三沼大用水生園と大鳥沼の間の大地を切り開いて導水路を作り、切り側が大鳥沼へ流入する上流で洞園と生園の二手に分け、洞園は、 大鳥沼東岸の大地に沿って南下、西園には霧式川を合流させ、大鳥沼西岸の大地に沿って南下させた。同時に、大鳥沼中央に、大鳥沼排水路を新作、鴨川へ放水して干拓し、62ヘクタールの大鳥沼神殿が開かれた。明治に入り、高沼用水路は、水陸組合によって管理されるようになる。 昭和30年代に入ると、周辺の宅地化に伴い灌漑目的が薄れ、生園へ流入していた。霧式川は1965年に、治水のため大鳥沼排水路へ付け替えられて、大鳥沼川となった。また、1999年には、管理が市へ移管され、現在は普通河川になっている。ありがとうございます。